よろしくお願いします。何ですか、はい、誰ですか誰ですか。山口県のマネージャーを、うん、山口県のマネージャーをしてます。山口県のめちゃくちゃ偉い人じゃないですか三ツ矢アイランドの富です。よろしくお願いします。ありがとうございます。はい、大丈夫ですか。僕に会って何かあります。めっちゃ好きなんで水溜りボンドさんはめっちゃ見てます。うん、うんで、カンタいないの大丈夫。カンタいない、呼んだ方がいいから。トメビデオ見てるみたいなことなんですかね。見たんじゃないですかね。ちょっとそこまで把握してないですよ。把握してないのに仕掛けるなよ。大丈夫かな大丈夫かな。 YouTube 界の中では、うん、一番あったら今年ぐらいくらいだと思います。しかもめっちゃ痩せちゃってるんですね。痩せちゃっ、まあ痩せをマイナス表現してる今一瞬わかんないんじゃないかなと思って、うん、ああみたいなの。ああ確かにね、最近見てない視聴者さんみたいな感じ大丈夫かなその場合熱量頑張れるだけ吹っ飛る今からチートデイにすることできるめっちゃ今やることができるなんか分かりやすくした方がいいかな。じゃあトミーでやってあそれかけるんですかこれ。あのボケボケボケだけど、今のはボケだけど。ボケですか？うん。よく、その、街中である視聴者さんとかのパターンで言うと、固まるパターンの人と、声が、すごい声で出すパターン。で、あんま僕としては、声出すパターンの視聴者さんは、あんまり、もうその時代は終わった。そうですか？うん。高校、女子高生とかが、キャっていうのは、もうほぼ初対面なのよ。で、動画は見たことあるよ。コミビデオと、なんか相性良さそうだな、みたいな。ちょっとなんかこう、庶民感あるって言ったら、言い方があれかもしれないけど、買い物の感じとかも、目線は、普通の人の目線でやってるのかな。いやめっちゃ面白いなとは会話してみたくはあるんでちょっとやってみます。じゃあこれだけでもう終わりましょういやそれは本当にこれだけでは満足いやこれだけでは終わんない方がいいよそれは。私はもう満足したでも帰ろう帰ろうね。1週間いるんでしょここから東京に。はい頑張ります。お願いいたします。今からウームの取材を勢いのある YouTuber に取材みたいな。勢いってどっから、うん、勢いってどこ、え私って勢いある事務所の中でも選ばれしあそうそうそうだけど偉そうにしとっていいよ。たね偉そうにしよう。え事務所行ったらトイレとかも連れてってもらおう偉いけどさトイレ連れてってトイレ連れてってもらう楽しみおめかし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 。すみません、あのミツ豆ボンドのトミーと言います。ちょっとねあの僕のこと初めて見る方もいると思うんですけども、あのミツ豆ボンドという YouTube チャンネルで活動させていただいていまして、どうやらなんか僕のことをねよく見ているクリエイターだそうで、鏡館さんより先にこうチャンネルで僕が一人の時間があるという状況なんですけども、いいリアクションが引き出せるようにね頑張っていこうと思います。大丈夫かな。あの騒動より前はファンでしたとかもあるからな。今のトミーさんはあんまりチェックしていませんでした。復帰したんですね。そんなこともあんまり知りませんでしたっていう人もいるから。あとなんて言ってここに呼び出されてるんだろう。ガチャって開けた時何のモチベでこうやってドピラを開けるんだろうか。会議ですよねなのか、小栗旬さんいますかなのかによってそのハードル設定が変わるから。田中みかんさんの動画とかもっとちゃんと見てくればよかった。この後のトークが弾むかどうかも心配だな。佐藤自分に会ったら嬉しいだろうと思ってドッキリをかけてるんじゃねえかと思われてないかな。大丈夫ですかコメント欄今。心配です。てか普通にカットされるんだろうなここ、うん、いらんもんな、うん、トミビデオじゃないんだから、うん、水溜りボンドでもカットされるわ。トミビデオで唯一ね生かされるけど使われるけどこの素材、うん、基本何を田中みよえたことですよね。今日ちょっとあの取材で入れさせていただいたのがこういう感じで、これ水溜りさんなんですけど、はい、次に来るクリエイターみたいな特集を何組かくれた組でやるの で今日ちょっとごめんなさいプライベートさせてもらってるのは素材を取っといて後でこっから切り出して取材風景みたいなの。そう見始めたって言ってたじゃないですか。誰を見てたんですか。基本的には犬猫赤ちゃんなんですけど。あなんですけど水溜りさんとかはもうショートとかも好きですし。コン俺がドッキリされてる。写真だけですか。はい。はい。チーズ。ちょっと待って。どうしたんですか。別の会議室にこの後ちょっと移動しなきゃいけない。ここは次の人使うみたいなので。あんまりいいこと喋れなかったです。え？
お疲れ様です。お疲れ。お疲れ様でした。私合ってますかこれ。合ってる表情されてますよね。合ってる合ってる。あ、こんにちは。こんにちは。ちょっとどうぞ。すいません。何だろう。ちょっとごめんなさい。あ、なんだろう。ちょっとさ、すいません。あ、すいません。最初、いつも見てます。いや、昨日も見てました。あ、本当？はい。すいません。そうだよね。はいはい。そうだよね。はい。あんたのチャンネルの動画です。え、あ、私のカメラ。あ、すいません。なんかトミーがいると、あ、びっくりした。ちょっとびっくりする。一番のリアクション見たわ今。え、ドッキリ大成功。ゆるドッキリ。トミーさんがいるドッキリでした。やだ。え、さっきのある。本当にさっきのはないらしい。いや、案件飛んだショックが勝ってるやん。トミーに会えたらこう、案件飛んだショックが勝ってる。あの案件はどっちあるのないの。ないんかいが勝ってるやん。今来てる YouTuber の取材みたいな。来てないんだ私。まだあなたは来てません。私来てないんですね。トミービデオとのコラボ LINE までしか来てません。あ、すごい。いやいや、すごくないよ。え、だって、うん、ねえ、一個も出てこないよ。トミーさんと動画を撮ることが夢っていうのを動画の中で何回も言ってます。あ、なんかね、それはなんかずっと聞いてて、その夢は別にいつでも叶うやつだけど。おう、顔赤くなってない？大丈夫？大丈夫。恥ずかしいね。恥ずかしい。なんか、なんか久々に男は喋ったし。いや、そんなことある？それで恥ずかしいね。男として見とるよね。確かにね。クリエイターとかじゃなくて、トミーと動画撮るって言ったらこれやりたいみたいなあった？水溜りボンドのトミーと会いたいみたいな、そういう気持ち。ああ、そうだ。別にじゃあ動画の企画が決まってたわけじゃないんだ。はい。で、今決めよう。じゃあ今後コラボするとしたら何撮る？何撮りたいんやろ私。私のこと知ってました？だってウーのさ、忘年会みたいなみたいなの話してるよね。覚えてらっしゃった？うん。私ずっと、うん、あれから噂流してます、トミーさんの。トミーさんのことを。敏感予想だよね。行かれてるから、ね。ああ、いいんですか、それ。うわ、何が。掘り下げていい。掘り下げても別に。掘り下げた人見たことないけど。掘り下げてる人は初めて見たけど、なんていう噂の話。忘年会で、どのクリエイターさんよりも一番優しかったって言ってました。いやいや、あなたが言ってたんでしょ。誰かに聞いたんですけど、じゃなくてあなたがそれを言ったんでしょ、周りで。ああ、そう。言っちゃって。風評してました。風評ではないけど、別にいいあれだからね。すごいいい子でしょ。すごいいい子だ。最初ちょっとオープニング撮ったのだけ。あ、2人で外してる。あ、眼鏡写真。いや、あぜ道じゃないんだ。山口県の家の近くのあぜ道じゃないんだ。何の客したい？それだけ決めようよ、じゃあ最後。ご飯食べるぐらいしか覚えたもんけどね。デートは出る。確かに男として。男として。男として、うん、デート？デート？でも俺とデートしてもそんなバスなんよ。ヤマトじゃないんだから。え、いつもどういう企画やってる？何が人気なの？唐揚げをやつ作って食べます。あー、唐揚げね。え、ハルアンさんのコラボするって書いてある。その時に唐揚げ作るんですけど。いや、企画かぶってるやん、じゃあ。一番強い企画ハルアンさんに持ってってるやん。でもなんかトミーさんもなんか唐揚げと親和性高い。いや、イメージそれ、イメージだけ。太ってる人唐揚げ好きそうみたいなのあるけどね。唐揚げの次は、唐揚げの次なんか人気の。あ、これがいいわ。聞きました。山口県のおすすめスポットを巡る。あー、なるほどね。ハードル高いなー。すごいなー。全然行きたいよ、これ。一回行ったのよ。ね、岩国キャング丼みたいなのがあって、それを食べに行ったほうが一回だけあるの。それを食べるだけに。だけに、以外でいいの。いいですね。いや、なんでもそんなにいいでしょ、別に。もっと深い、いいとこがあるの。ずっと。川崎市。福田。あ、そうです、そうです。河原そば。ああ、そばね。角島大橋。あ、橋？お、見ようみたいな。味は見るんじゃなくて渡るんですよ。いや、分かってるわ。俺、橋の使い方分かんないと思われてた、今。橋は、いや、それは分かるわ。じゃあ次、動画撮るとしたら、俺じゃ山口県行って、はい、瓦そば食べて、はい、フグ食べて、橋渡って、お土産買って、観覧車乗って。観覧車乗って、はい、
カラト市場っていう、うん、市場があるんですよ、うん、でもそれ朝しかやってないから市場に行く時間に山口入りって俺前入りよっでその橋まで1時間ちょっとかかるんで、うん、かかるな、うん、でそばとか食ってフグ食ってフグじゃ夜じゃないフグあんま好きじゃないもしかして、うん、そうだよねなんかフグのリアクションだけすごい微妙だったずっと気になってたわフグ、そんなフグ響かないの山口県行ったらフグなのかなと思ってたけど脱菜も山口入れてあ、そうですダッサイ好きだよあ、私も好きですよあ、好きなんだ、それは、はい、じゃあ脱菜になるのがいいよあ、いいですね脱菜とフグはいいや、フグ嫌じゃんはい、急にまあでも、そんぐらいしたらね夜帰れなかったらもう3日間になっちゃうんですけど3日間無理だよ、ロケ3日間あ、でも喜びますよ、視聴者さんあ、確かにね、おとみいいやつじゃんってなるいいやつじゃんというよりかは山口県に来てくれたって思う、うん、ああいいやつかは一回置いといていろいろこいついいやつかとか分からん部分もいろいろ世に出てるけどそんな気にしないでくださいねごめんごめんごめんそうごめんね私はもうずっとあの、うん、まあ山岩方がいいかちょっとやめた山岩方がいいか気にしてるやん俺なんかよりずっといやそれはよくない俺よりも気にしてる人がこの世にいるのはよくない山口の人が喜ぶなら全然俺行くけど脱菜飲みたいし脱菜飲むのもやめよう酒飲むのとかあんま良くないからやめましょうそれはねそれにしようって言ったら、うん、トミーさん実現してくださらない可能性があるからもう一個仮に決めておくと河原そばを一緒に食べたい山口県のスポテン軸足河原そばを山口県で食べる来たがってますやん違う別にここで食べてもいいんだあ、ここで食べてもいいんだカワラそば。カワラそば。動画の構成に組み込まれてる。あれ？こっそり準備してました。あ、そうなんだ。ありがとうね。すごい。美味しそう普通に。え、ありがとう。まあこれで満足しないでいただいて。なんか、ね、今ねこの流れ的にこれが B プランだったみたいな。あ、続きはトミーノでとか言って俺が一人でカワラそば食ってる。いい、ありがとうございました。なんかコラボでね、はい、試験とかでなんかできたら。はい、もうちょっと全然。おう！呼びが多いってなっちゃった。はい。え、だってあんなに太ったよ私。みんなも知ってるでしょ。終わった瞬間のさ、私大丈夫だったかね。面白かった。おもろかった？トミーさんとコラボする日って決まってたらさ、なんかいろいろさ準備していくやんか。それがなかったわけや。いやもう結構アドリブとか苦手のタイプやけさ。大丈夫やったよ。よかったよ。いい日でした。うん。夢のようやったもうないよこんな日はーせーのバイバーイなんかこんなしてしまった